なんかトレードル感もありますね。それであとは掃除でシャーっとしたら。いるかな。でも、室外機でこれフィンっていう名前らしいね。まあ、フィンとかどうのこうのとは書いてありますよね。フィンの掃除は、検索したら、このスプレーが出てきます。一応2本は用意しましたけど、1本でいけるんだ。